ഒരിക്കലും
私の方の DD がバッテリーが上がってしまったみたいで、現在 JAF の方を呼んでおります。いやー、謎の現象です。初めて起きました。JAF の方が来ていただいて、今見ていただいています。どうにかなるといいんですが、 JAF の方が帰られました。なんとかエンジンはかかって、今1時間ほどアイドリングをしてバッテリーを貯めているという状態です。いやー、グピョさん、ご迷惑をおかけしました。そうですよ。すみません、じゃあいただきます。